はい、皆さんこんにちは。元気なおじいです。さあ、今回は第98代内閣総理大臣のお話に関係する内容になります、ね。衝撃の犯行動機、宗教は全く無関係だった。やっぱりってね。はい、国民として真実を知る権利があります。スリの情報提供になります。事件の解決はあらゆる仮説を立てることから始まります。真実への絞り込みは仮説を崩していく消去法で行います。情報提供せずに文句だけ言うやからはね、このチャンネルではいりません。黙ってて見ててください。青山議員の告発も頑張っております。みんなで応援しましょう。青山議員ね、ありがとう。暴力と恐怖で支配する時代は終わる。やっちゃえ、おっさん。はい、今回はね、こちらの投稿からになります。5分前にいただきました。7月31日の読売新聞で、山上が2019年10月より安倍さんへの殺人を匂わす投稿をツイッターに上げてアカウント削除された記事が載りました。特定の宗教は関係なく、暗殺のためのストーリーであることがいずれ明らかになると思います。この暗殺は本当に計算だね、されたもので、おじいには頑張っていただき、この暗殺を暴いてほしいです、ね。いや、おじいは暴かないけど、あのおじいは暴くまでのヒントを集めることね。というわけで、読売オンラインを見てみましょう。本日の記事です。山上容疑者、安倍氏が首相在任中から殺意か、殺害ほのめかす投稿でアカウント凍結ね。示唆するかな、これね、だね。安倍晋三元首相に対する銃撃事件で逮捕された山上徹也容疑者が、2019年以前にもツイッターで安倍氏の殺害を示唆する投稿をしていたことが関係者への取材で分かった。だから2019年以前にもね、これまでに判明しているものとは別のアカウントでツイッター社に利用ルール違反で凍結されていた。安倍氏が首相在任中だった3年前にはすでに殺意を抱いていた可能性がある。ツイッター社は事件後の今月19日、山上容疑者が19年10月に開設したサイレントヒル333という名前のアカウントを凍結し、投稿も一覧できないようにした。同社によると、このアカウントと同一人物が開設したアカウントが19年10月より前に存在し、同社が凍結していた。特定の標的に対し殺害の意思を示すことなどを禁ずる同社の利用ルールに違反しているためだった。同社は取材に、投稿内容は明らかにできないとしているが、関係者によると安倍氏の殺害を示唆するものが含まれていたという。まあ、そんなわけで、これがね、これがまたさらなる計画のためにあったのか、それともどうなんだろうね。まあ、こういう宗教でこういうことがあって、これを見たからその時に殺意を抱いてね、犯行に及んだっていう今までの自供。やっぱりね、その若狭さんがね言ってたように、そんなにね、ペラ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 で、そんなペラペラ言うのはね、捜査かく乱させるためにマウスを言ってるパターンが多いとかね、そういうのがあるんで、やっぱりね、こう本当そんなにスピーディーにできすぎてるっていうか、まあ、捜査もいい加減だし、まあ、いろんなもんがあれが出てきた、これが出てきたとかね、本当に報道関連で、ね、旧統一教会がどうのこうのなんて言いながらね、すげえそっちの方ばっかバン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 来てるけど、やっ
ぱりね、本当にこの時に初めてだ。それまで、安倍氏のことはあんまりね、そんな興味がないというか、知らなかったけれども、この時にこの動画を見てね、その時に初めてそう思ったとかね、そういう、それがまた一気にひっくり返るよね、結局。だからね、やっぱりこうトントン拍子ポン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 って言って、で山井本人をどんどん官邸で4ヶ月ね、送っちゃったけれども、やっぱりね、奈良県警の捜査疑惑だらけだね、本当に。これを見てる皆さんはね、どう思いますか、ね、その山上氏が本当に個人的に安倍さんをやろうってね、なんかで、そのね、2019年以前にも、でも海上自衛隊辞めたの結構もうだいぶ前でしょ、ちょっと一回時系列で整理してあげたんだよな。ねえ、でもその自衛隊辞めてから数年間だから、どうやって働いてたんだ、どうやって生活したんだとか、なんかそういう疑問もあるわけで、でその間にマインドコントロールされてたって、確かそんな情報ね、秘書さんが言ってたんで、それ考えると2019年以前で、2019年何月だって、今から3年前だし、それ以前にそういう気持ちがあったとしても、ちょうどその時に自衛隊辞めて、でそのマインドコントロールされてる最中に、そういうふうにもうコントロールされていたのかもしれないよね、もしかして。いやー、これはね、メディアも本当にあっちこっちだんまり決めてるけど、ここへ来てなんかいろいろ煮詰まったのかななんて言いながら小出ししてくるね、本当。やっぱりね、この青山議員が動いて告発してからの動きがちょっと頻繁になってきたね、あれこれね。やっぱりね、青山議員ね、大活躍してるよこれね。でやっぱりね、山上容疑者がね、安倍さんやろうかなと思ったっていうのはね、その2019年以前にもそういうのがあったとしても、2つの右翼団体が反安倍派に所属しているとかね、それがね、あといろいろ海外のね、某国のね、所属がどうのこうのとか、まあ、そういうのもあるけども、どこまで本当か分かんないしね、本当。で、やっぱりこの山上容疑者の空砲なのかそうでないのか、そこなんだよ、まずは。で、空砲なのか空砲じゃないのかとは別に、このね、前、このね、この左上腕の前、ね、だからここら辺だよね、ここら辺に打ち込まれて、で、要は心臓の深さまで達していた。心臓はやられていない。っていう今、手になってるんだよ。そういうことになってる。だ福島教授はここに2つねあって、1個が肩に抜けて、1個が心臓をね、突き破って大きな穴があったとは言ってるけども、まあ一応手から言うと、この横から入ってこうではなくて、この前ね、だからここから入ったらいろんな骨もあるし、このここの間じゃないとこう貫通するしって言ったけども、そこのところはね、
視聴者さんがねちゃんと言ってくれてはね、あのこの上腕の前の部分ね、この前の前だよってね、左上腕ね前の部分に、銃弾が入ったよっていうことなんで、まあ、まあここら辺だと思うよね。でここら辺から心臓がここら辺なんで、まあ、心臓の深さまで達する傷がっていうことなんだよね。でこの傷が要は心臓を突き破ってないんだとしたら、の深さまで行ってもそれを傷口からポンって取ることはね、でもあのドクターヘリは病院に着く2分前に後ろ探してて傷がなくて、でやっとここを見つけたっていうことなんで、最初は後ろ探してたっていう、だわずかあのね7分まあ10分ぐらいだよね、あの乗ってからね10分ぐらいの間に、11分の間に後ろ見たけどもない熱もないね、でこことここを2分前にね、だから数分間後ろ探したんだろうね、もうほんとすぐだから、だからこことここに発見っていうのをそのまんま伝えて、だからあの福島教授のあのおどおどした感じだと、だからおそらく死体としても入っちゃってると、その本当にね蘇生したのあれをしたのかな、どうなのかなっていうね、まあ一応もう死体として処理をして、まあ一応なんかもう、まあ、まあそれも蘇生か、っていうかお返しするのに一応戻してっていうことなのかな、どういう意味なんだろうね。でもね、あの撃たれたのがねここら辺からではないのでね、だからここ上腕の前ね、ではね、あのお話聞くとね、一緒者さんからご指摘いただいたんでね、あでこっから入ったら確かにその何も障害がなく、ここのところまであの肺もやられるしね、あの気胸状態になるし、確かにであの心臓まで行くので、ちょうどこのルートだと確かに周知もあるね、だからこの前部分からチューンってこう入ったらチューンですよね、だから確か山上容疑者のところからうんってこう振り向きざまにここからヒューンって入ったら確かに心臓まで行くよね、こうだと行くよ来るよね、こう行くよ、ルート的にはあの障害物がないから、この上腕前だ行くよ、ここの前のこの骨があるけども、こっからこう行くよ、皆さん見てみればわかる、肋骨がここら辺からなんだけど、ここら辺からだとちょうどそこのここ抜けて、うん、ここで行くよ、心臓まで行く行く、邪魔なしで行けるよ、これね、だ一応ね振り向いて結構うんってこう振り向いてるんで、うんってこうね、あの加工された動画、あのターミネーターみたいに歩いてくバーンと音とかないから加工されたね、あのすごい音のあの動画は、あの振り向いてるとこまではね加工してないから結構な振り向きしてるんで、うんって感じで、だからやっぱりその山上容疑者がこっちにいるとしたら、こうやって後ろからこうだけど、うんって行くから、この前側からこうチューンって入ったら行くよ、ルート的に一応あの表向きに発表されてる体から計算するとこう行くんだよ。でその時にうんだからこっちからは入らないよね絶対ね。だからそうすると一
つ当たって首から抜けて、だ2つ抜けたことになるんだよ。だから割れた体内で割れる。でも正式な発表だと、こっからこう向いた時にこの上腕の前部分からこう入って、一発と、あとこっちから入ってるっていうから、これはだからどうやって入るのっていう。だ1個は見つかって1個が見つからないって言ってるけど、その前にだ山上容疑者がこちらとしたら後ろから来たわけで、こうでこうこうしてんで、んって振り向きざまだからね、こうだから、ここにチューンってなるわけで、でここに入ってスーンってここを傷つけてチュワンっていくのは分かるけど、だこっち側から2発入んないと。だやっぱりそうすると団子に兄弟でここから入らないと、ここが2つっていうのはね、うーん、謎だね、その謎だね本当謎だよね。でどのみちこれって裁判だった時にこれがどうなんだああなんだって、これすっごい長引くだろうね、これ絶対に。で1個なんかあったら次回はっていうのがだいぶ先なんだろうし、すんごい長引くんだろうねこれきっと。下手するとオウムぐらいかかっちゃうじゃないの本当ね。はい、そんなわけでね、今回は衝撃の犯行動機ね、宗教は全く無関係だった可能性も出てくる。でもやっぱりその反安倍派のね、そんなのに2つに入ったって、だから宗教とは関係なくそっち側の方のでなった可能性がっていうのもあるよね。だから結局だったらなんでこんなに必要以上に宗教をどんどん行くのかっていうね、だからそこにやっぱりなんかもともとなんかありそうだよね結局、なんだろうね本当。今日は暑いな、まだ今33.何度まで落ちたけど暑いね。これももうベロンベロンに溶けて、ほらお水になっちゃってるこれね本当。はい、そんだけどね、今回は食堂でございました。今日中にアップしないとね見てもらえないね。はい、じゃあ暇つぶしになった方はグッドボタン、また皆さんの意見もお待ちしております。またね、バイバイ。